史上最悪な本当に危ない調味料3選。その調味料、あなたの体を静かに壊しています。最悪な調味料3選。画面を2回タップして見ていきましょう。1つ目は、人工甘味料ぎっしりのゼロカロリー系シロップ。カロリーゼロなのになぜか太る。人工甘味料は甘いものを欲する脳の回路を壊し、食欲を暴走させることがあります。2つ目は、安い化学だしパウダー。旨味はある。でも中身はほぼ化学調味料オンリー。毎日使えば味覚が鈍り、濃い味じゃないと満足できない体に。3つ目は、激安ステーキソース。肉の味を消すほどの砂糖、果糖、添加物。肉を美味しくするのではなく、肉の味をごまかすために作られたものも多いんです。まずはこの中の一つからやめてみてください。